お待たせいたしました。やっと完成しました。いやね、これはかなり大変でしたね。もうめっちゃくちゃ大変だった。結局28、29、30、31、今日1日なので、どうだこれ1日なので何日5日間使ってやっと完成全然年末間に合いませんでした。まず本当は2019年の年末最後にこの完成しましたという動画をアップしてもう完結だったんですよね、私の予定では。でもね、これはね、ちょっと作こういう系なんですかね、作り始めたらやっぱいろんなところこだわってきなくなっちゃうじゃないですか、いろいろとね。で、細かいところとかいろいろやってるとこううまくできなかったりできたりとかって、まあその繰り返しを繰り返すですね。もうほんと大変でしたこれ出来上がった拠点、うわ、こちらでございます。よーどうかですかどうですかこれ。でもテクスチャー遠すぎてちょっとすごいことになってますけど、いかがでしょうか。名付けて父とゾンビの神なくし迎撃拠点でございますあんまりうまく決まらなかったね、今ね、あんまりうまく決まらなかったんですけど、いやーこれね、いかがですか。いやもうこれ限界、これが、いやもういろいろ突っ込みどころ満載だと思うんですよ、いろいろ突っ込みどころ満載だと思うんですけど、これが私の限界ですよ。もうほんとこれが私の限界じゃあちょっととりあえず見ていきますか。どうですこの、一応ね、ほぼ再現できてんじゃないかな、ほぼ、ほぼ再現しました。入り口の看板のところ見えますかね、橋渡ってすぐのところの入り口の看板のところだけは、あの油屋だ、ゆうやのあの看板がなかったんで、作れない。あのまあ一応文字入力の看板でもできるんですけど、あれとちょっとそっけない感じになってきて、セブンデイズをちょっと残したかったんでこのゲームをね。だからあのトレーダーズハウスの看板つけました。いかがですかちょっととりあえず今とりあえず外観から見ていきましょうか。いやこれ相当上なんですよ今。では早速中見ていきますか。何すかこれ。まずいろいろこだわったポイントあるんですよね。今回いろいろこだわらせていただいたポイントはここちゃんとこのね、千尋ちゃんがねここ上がってくとこあるじゃないですか。この裏側のところも再現してたんですけど、ここね、ここちょっとね、ここ水バグです。ここ水のテクスチャーがバグっちゃった。だからあんまり海面ギリギリで建築するとやっぱ水バグ起きちゃうんで、あんまギリギリで壊すのは良くないですね、一回作った後に。でこっちこれですね、裏側でこっち来て、ほらどうですかこれ、ここポイント、ここです、この裏側のところ。これどうですかこれ、裏側の建築もぎっちぎちに作ってみたんですけど、こっからちょっと上がってってみましょうか。こんぐらいかな、ほらなるべく、まあ、ちょっとね建築のブロックの感覚でですね、まあ、若干ずれるところももちろんあるんですけど、まあ、できてないところとかねあるんですけど、まあ、ほぼ完成させてもらいました、もう細かいところまで。で、あとこっち側はこういう感じですね、裏側ちょっとね、あのね、まあ、松の木で見えなくなってる後ろのところも調べたらいろいろ出てきて、それ調べていろいろこう作ってね、いろいろ調べました。そこもはい、裏側こんな感じになってます。で、裏側のここのところもなんかこう正面の絵は結構多かったんです、ヒントはすごい多かったんですよ、調べて出てきたんですけど、こっち側のところがあんまなくて、左向かって右サイドのエリアがところがなかったんですけど、これも調べまくったらやっぱ出てきたんで、これいいですね、これも頑張って再現しました。ということで、じゃあ次中入っていってみましょうか。でかいこう建造物とかってこう作ってからやっぱ振り返るとあれなんですけど、下からとかのアングルマジでかいですよね、これマジでやばいわ。ここで、この入り口のところがこう水のテクスチャーぐちゃったところね、バグっちゃったところなんですけど、ここから入ってみましょう。で、このこれね、これあの1個4分の1の穴開けれないんで、このゲーム
1ブロック開いちゃうんですよ。なんで、これ遠くから見て、ここ実際多分穴が開いてる換気口かなんかだと思うんですけど、ここの穴は、遠くから見たら穴が開いてるように見えるように、金庫入れてます。壁金庫。で、ここ上がって、ここですね。ここ上がっていくところですね。まずこっちの部屋から見てみましょうか。ちゃんと、こちら。これもね、これももうあるアイテムだけとりあえず頑張って揃えて、まあ、これ限界でした。これかまじいがいたところね。かまじいがいたところ。こんな感じだよね、多分。こんな感じ。使えるアイテムと使えるやつを使ったらこんなのが限界でした。 これ結構限界。これね、ここで。で、ここは薬品箱みたいな感じでしょ。で、この下から真っ黒クロスケみたいなのが出てくる。で、靴持ってかれちゃうやつね。ところのやつを表現して。あとは、ここの、本当は、なんていうか、かがんで出入りするところなんですけど、実際これ 通れるようにしたんで、ここ、一応下げてあります。で、こっから中にも上がって入っていけるような感じにはしてあります。この細部までのこだわりね、こだわり。で、まあ、こっちから行けるんですけど、せっかくなんで、千と千尋と同じコースをたどって、ほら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 、こんな感じでしょ？この感じでしょ、確か。この感じ。ここもね、ほんと一マスのちっちゃいやつなんですけど、多分、ここから、出入りできるようにしました。で、これ正面で、これ正面戻ると、ここからね、いい、どうですか、これ。トレーダーハウスが新しくなりました。新しいトレーダーハウスへようこそみたいな。大迫力じゃないですか。これ頑張ったの、今回。で、こっちからまあ入ります。のれんがないんでね、今回。これのれんです、一応。のれん。でも、ふさが見えてますけど、ふさが。で、バンドさんがあって、バンダイかな？あって、中は一応吹き抜けで作りましたよ、これ。やばくないですか？ いや、実際内装は後から作ったんですよ。なんで、実際は内装は後から作ったんで、崩落と、だって崩落してくるんですよ。なんか作り始めると。 周り固めて屋根張って内装作り始めたんで、ちょっとでも間違えると、上から崩落してきてとかやって、もうそれが一番大変でした。物理計算ってやつ。物理計算と、やっぱ建築で耐荷重があるんですよ。まあ本当だと、ここ松の木とかがいろいろ書いてある、お風呂のところですね。お風呂エリアなんですけど、そうすると表現しきれなかったんで、松とかは。とりあえず看板、いつものね、ふさふさの看板つけときました。 で、問題はお風呂。お風呂です、これ。これお風呂です、これ。丸いお風呂と水のあれがなかったんで、これ。本当は丸いんですよ。本当は丸いお風呂がこれ6個あるんですけど、これしかないもん。お風呂これしかなかったから、これ限界です。これちょっとお願いします。これで勘弁してください、本当。ここあって。で、ここ行きの、で、これがここから上がるところ。反対側からは、さっきのかまじいのところからエリアから上がれるようにしてるんですけど、で、これ上上がります。こんな感じね。これ吹き抜けになってるんで、ちょっと一番せっかくなんで上まで上がりましょうか。こっち行きます。こっちから上がります。で、さらにこっちから上がります。ここから見ようかね。ここ最上階の部分ですね。渡り廊下って、ほら、渡り廊下の部分と、ほれ、どうですこれ。いや、これね、セブンデイズの、なんですか、このボクセルタイプのゲームっていうんですか、ボクセルのビルディングゲームって、こうやっぱいろいろ建築系とかビルディングっていろいろあると思うんですけど、いや、苦労したわ、今回。今回は苦労しましたね。これね、今シーズンは、でもね、シーズン2始まってるんですけど、今シーズンは、この拠点で進めていこうかなと思うんですよ。ここの拠点、まあ、今回はね、一応作っただけ、まだなってるんで、建築しただけになっちゃってるんですけど、これを改造してですよ、ここの拠点を。まあ、せっかく作ったんでね、この拠点を改造して、で、ここをトラップハウスにしていく。トラップにして、ここでゾンビたちを迎撃して、フェラル、ちょっと挑戦したいなと思ってるんですよ。ただね、ちょっとね、怖いのが、ここ、さっき話したみたいに、その物理計算、ここが、すごい、もうギリギリ作ってあるんですよ。ギリギリで建築してあるので、こう、多分ね、変なところ、2、3マス壊されたら、ゾンビに2、3マス壊されたら、多分崩落する。それこそバルスしちゃう。それこそバルスしちゃうんですよ。いや、これ絶対バルスしたくないじゃないですか、この拠点。
うわ、じゃこれ、これ、これもちょっと違う、違う。これもフリーじゃ、とかじゃないですよ。これもフリーじゃないです。これもほんと苦労して作ったから、これはマジでバル、ちょっとマジでバルしたくないんで。これはほんとに、壊したくないんです、この拠点。もう取っときたいぐらい。だから、じゃあこれを考えて、この拠点はこの拠点で取っといて、また別の拠点を使おうかなと思ったんですけど、まあそれはそれでね、もうちょっとね、ここ使う機会がなくなっちゃうんで、まあシーズン2となるね、今回セブンデイズね、ここの拠点で生活していこうかなと思います。やっぱね、まあフェラルの旅に毎回拠点を全、まあ、シーズン1ではね、いろいろ試してきて、ゾンビの動きもだいぶ分かったんでね、ここにシャッター使ったね、あの拠点のトラップ入れたりとか、ブレードトラップ入れたりとか、あと無限回路とかね、永久期間のゾンビループの拠点をここで作ったりとか、ここの拠点で私は腰を据えて生活してやっていきたいと思います楽しみですね、はい、はい、ということで動画のご視聴ありがとうございました。第2シーズン2始まりましたけれども、今年も何卒皆様よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画、次回のシリーズでお会いいたしましょう。お楽しみ様でした。